You're listening to Her Confidence Her Way Podcast, episode 72. Hey ladies, welcome back to another episode of Her Confidence Her Way Podcast. I am your host, Emiko Rasmussen. You might have noticed my voice is a little bit scratchy or a little dry.I have been coughing really hard and I feel like I'm losing my voice. I hope I'm not getting sick, or maybe I'm already sick. I don't know. Hope it's not gonna get worse because I really don't have the time to be sick. But I'm just gonna go through it. I know I can do it. Talking to self-care, right? I know. Sometimes I really need to work on that part. Okay.I think I can still talk, so I'm just gonna continue to talk. I, first of all, thank you so much for everyone to listen to this episode. I'm so excited that so many people, more people are finding this podcast, and my message is literally spreading around Japan and US and many other countries. AndI cannot thank you enough for supporting me. Otherwise, I would have given up and gave up and just say, well, I guess I'm not good enough and I'm not gonna do it anymore. But because of you, you're helping me to support this episode or support this podcast or share this podcast or talking about this podcast to your friends and stuff. So I really appreciate it.I also want to, especially want to thank you to Now. She sponsored this podcast. She wrote a message saying, Hi, I'm a huge fan of your podcast. 今回の男女平等についての回、お二人のパッション感を、パッションを感じました。私も日本にいたら無意識の性差別日々を感じます。韓国にいた時も感じました。考える時間がもっと必要ですね。私は教育の場で性のことに、性別のことについてもっと話す機会を作りたいです。いつも応援しています。ということで、ナオさん、どうもありがとうございます。Thank you so much. And if you find this podcast very helpful to you, I would really like you toleave a review and give us a 5 stars. That would be nice. And this really means a lot because it helps for visibility so more people can find this podcast. So if you can take maybe 2 minutes to just write about what you like about this podcast or maybe you're one of your favorite episodes and just write it on the iTunes, I would really appreciate it.And if you do that, let me know you did it because I want to personally thank you. And if you are feeling extra generous, you can support this episode or not this episode, but support my podcast, Her Confidence, Her Way podcast through the supporting, like kind of like a donation. It is called Ko-fi. It's spelled K-O-F-I. So you can buy me a coffee.Not like literally buying a coffee, but it's a support, just giving the love and sharing the love and say thank you. I'm not asking a huge amount. If you go to my website, www.herconfidenceherway.com, you will see the little section that says support this podcast. And it means a lot to me. And this, your donation will help me to create a better podcast. So...Once again, Now, thank you so much. I am also sitting here just kind of like giving you an air hug. And I just cannot wait for you to come up with the business. I know you're working on it. So I can't wait. And once you're ready, then I hope you will come to my podcast and be my guest on the show. That would be amazing. Okay, and I also wanted to thank another person. Her name is, I actually do not know her real name, but her
handle name is That Japan Girl. It says Japanaya. She is on Twitter, and I know she is also on Facebook at That Japan Girl. And she wrote a blog about awesome Japanese podcasts that will absolutely make you a better listener. And I just happened to just click it because I was interested in and wanted to know what are the awesome podcasts that, you know, are out there, because I would like to listen to more podcasts. And I was just scrolling down, and oh my goodness, guess what I found? I found my podcast featured on this blog. So I was like, oh my God. And my kids are like, what happened, mommy? But yes, so she wrote, she picked my podcast and featured on her blog. So thank you so much for doing this. Her blog is all about Japanese culture, and this blog, and let me know if I'm wrong, this blog is especially good for people who are learning Japanese. So, for those of you who are learning Japanese, I know there are some people out there who are listening to this podcast as well. I know I do majority of the podcast in English, but I started to implement more Japanese as well. So, if you are the Japanese learners, hello, konnichiwa, you're doing amazing, and it's so cool to know that you're interested in learning the culture, the Japanese culture and language, so thank you. And of course, Japanaya, thank you so much for writing a blog about this podcast. Okay, I guess that's the love that I wanted to share. And of course, other people, so many people has been reaching out to me via Instagram. That is actually the best way right now to connect. So if you are not following my Instagram, you should definitely do so. And for my Instagram, I don't just share the picture. I actually share my stories with the picture. So I would like it if you have some time. I would like you to read it. I'm really being honest and real. And I also include some motivational thing or lesson that I learned and all that stuff. So yeah, if you have an Instagram account, let's connect. I am at Emiko Rasmussen. That should be easy. All right, and then one last thing. It is September, guys. It's September. I cannot believe it is already September. And this month is very special. That's because it's my birthday month, and I am thinking that I want to do something very special for you, the listeners, and I am going to take some survey or the poll within the Facebook community. So if you're not part of the Facebook community, please join and let me know what kind of a celebration that we can do together. So come join at, not necessarily at, but if you look up Her Confidence Her Way in the Facebook group, you can join there. There are a bunch of listeners. They are in that community, and they're sharing, you know, what they have learned or what they felt based on the podcast that I am releasing. Okay, I wanted to give you a heads up that the rest of the show is going to be all in Japanese. Before we move on to the main topic, let's hear a quick word from sponsors. This episode is brought to you by you, the listeners. このポッドキャストは Her Confidence Her Way のリスナーさんのサポートから成り立っています。もしもこのエピソードがとっても役に立ち、もっと聞きたいと思った方は、ぜひこのポッドキャストをスポンサーしてください。私のウェブサイト、www.herconfidenceherway.com のメニューからポッドキャストをサポートするをクリック。より良いエピソードをお届けするためにもリスナーさんからの寄付をお待ちしています。This episode is also brought to you by Audible. Audible とはアプリで本を聞くという新しいライフスタイルです。Audible で通勤時間をスキルアップの時間に、英語でコミュニケーションを取るためのリスニング力アップの方法に、自分に興味のある本を忙しいスケジュールの中、家事をしながら、
エクササイズをしながら英語で聞くこともできます。今、Audible では30日間無料体験のスペシャルオファーを私のウェブサイトにある Try Audible Free のボタンから無料で登録ができます。What are you waiting for? It's free and you should definitely try it. また私のウェブサイト www.herconfidenceherway.com からエピソードでお話しした内容、アドバイス、またはエピソードで出てきたリンク、他のサイトもそちらで紹介しています。最後に、Let's connect with me on Instagram. ぜひ私のインスタから私のプライベートの生活などの写真もチェックしてくださいね。DM、ディレクトメッセージからいただいたメッセージは必ずお返しします。私のアカウントは、@emikorasmussen、@emikorasmussen。Alright, don't forget to subscribe to this podcast. このポッドキャストの購読もお忘れずに。Now, let's get back to the show. お待たせしました。今回も素敵な女性の方にゲストで来てもらいました。早速ですが、紹介させていただきます。今回のゲストは佐々木まなみさんです。Let me introduce today's amazing guest. Her name is まなみ佐々木。2010年にテレビ朝日系列 YTS 山形テレビにアナウンサーとして入社後、2013年から TBS ニュースキャスターをされていました。2016年に渡米し、ノースキャロライナ大学チャペルヒル校で国際客員研究員としてジャーナリズムを学ばれました。現在はニューヨークを拠点にラジオ DJ やテレビレポーターとして活躍中です。担当、まなみさんの担当番組は全米50州で放送されている桜ラジオのラジオキャスター、TBS の経済番組ビジネスクリック、マーケットリポーターなど、またニューヨークと日本でのアナウンサーとしての経験を生かし、ビジネス向けや女性向けに魅力的な話し方をレッスンする講師としても活躍されています。 Please enjoy my conversation with Manami. こんにちは、まなみさん。 Welcome to Her Confidence Her Way Podcast. こんにちは、よろしくお願いします。えみこさん、よろしくお願いします。もう本当に今日は楽しみにしてたので、ありがとうございます。たっぷり会話を楽しみましょう。ということで、はい、早速なんですけども、まなみさんの、この今住んでるところはニューヨークなんですけれども、はい、その以前どこからどこの出身で、小さい頃から大人に成長する自分までの、ちょっとこの自分の生い立ちを教えてください。わかりました。じゃあもうそれなりに人生生きてるのでだいぶ長くなっても大丈夫ですか？はい、大丈夫です。はい。ちなみに今はニューヨーク在住ですが、その前はノースカロライナ州というところにおよそ1年ほどいました。で、アメリカはトータルでおよそ2年になります。で、そのどんどん前をたどっていくと、場所だけで言うならば、その前は東京、そして山形県、で、また大学の時に東京で、その前は北海道、生まれた場所は札幌なので、18歳まで北海道の札幌にいて、大学で東京、新卒で入社したところが山形県、そこからまた東京で仕事をしてノースカロライナ、ニューヨークという流れです。そして生い立ちから話しますと、私は自分で申し上げたように北海道の札幌出身なんですけども、そこで1987年6月5日に生まれました。まあ、小さい頃は何でしょう、本当に普通の子、どちらかというとむしろおとなしい子でした私は。だから今の私しか知らない人からすると、えみたいな、あのまなみちゃんがアナウンサーっていう感じなんじゃないかなと思います。もう昔の写真を見ると、もちろんまだ物心も一切ついてない頃はこうニコニコ笑ってるんですけども、幼稚園くらいの写真を見ると、もう卒園式の写真ですらすごいもう真顔今
ますよね。クラスで何人か。多分絶対にあの先生とかあの写真の人、例えばこう七五三の時とかの写真スタジオみたいな人からきっと笑って笑ってみたいな言われたと思うんですけど、うん、もう絶対私は笑わないみたいな感じでした。真顔の写真ばっかりが残ってましたね。それくらい、なんでしょう、多分あんまり感情を出さないような子だったのかもしれませんし、なんか何かに対して反抗心をずっと持っていたような気もした。今となっては何が何だかわからないんですけど、自分自身のことも。でもただすごくテレビを見るのが本当に好きだったんです。すごくテレビっ子で、授業が終わった後に、学校が終わった後に、まあ、すぐダーって家に帰って、北海道に住んでいたので、北海道のローカルの番組があるんですけども、ドサンコワイドっていう名前の、ちょっと笑っちゃいますよね。名前が渋いですね。名前がね、ドサンコワイドっていう、あの、日テレ系列の北海道のチャンネルがやっている、まあ、お昼過ぎくらいから夕方くらいまでの結構長めの情報ワイド番組なんですけども、それを見るのが特に楽しみでしたね。なんかそれでアナウンサーの人がいろいろと面白い観光地に出かけたりとか、デパ地下で新しいグルメとかを楽しんでいたりとか、行列のできる場所に潜入みたいな感じでこう行ったりしてるんで、あ、羨ましい、私も仕事でこんな美味しいもの食べたいとか、ここに行ってみたい、楽しそうみたいな、そんな単純な気持ちから今の職業につながっているのかななんて思います。そしてそういったテレビっ子の時代を経て、まあそこでもいろいろ実は国語の朗読がすごく好きで、学芸発表会、学習発表会、学芸会、皆さん何て言いますか、恵美子さん何て言いますか、学芸会、学芸会ですかね、うんうん、ではそういったナレーター役とかを自然に選ぶような、そういった子だったんですけども、なのでなんか何かしらそういったリポーターとかナレーターとかそういうものに興味を持つようになっていました、小学生の頃ずっと。でまあ、そんな小学校時代を過ぎて、そして高校でも私放送部とあと茶道部に入って掛け持ちをしていました。でやっぱりその頃からテレビも好き、朗読も好きっていうことで、アナウンサーっていう職業をなんかより具体的に志すようになりまして、まあ、そのためにはどんな大学に行ったらいいかというふうにリサーチを始めて、まあ、私の場合は、まあ、今北海道にその時は住んでいたので、まあ、北海道でこのまま大学に行くと、もしかしたら北海道のテレビ局くらいしかもしかしたら応募できないかも、なんかよりなんか全国的に知名度のあるというか、なんかもっと大きい大学に行って、もちろん自分自身も視野を広げてみたいし、就職にまあ有利なところはどこかなというふうに、うん、その頃から戦略的にちょっと考え始め、私の場合はもう早稲田大学、そこが一番だと思うようになり、というのも早稲田大学が何かのインターネットの記事でアナウンサーを輩出している数がやはり日本一番数が多い大学っていうふうに見たので、あ、こんなに多くの先輩がここを出ているなら私もここに行きたいというふうになって、そこから早稲田大学に焦点を定めて勉強するようになりました。でそれで、まあ、無事合格しまして、そこから東京に行くことになりました。でそこで4年間過ごし、まあもうそれはアナウンサーになるためだったので、いろいろアナウンサースクールって恵美子さんご存知ですか？聞いたことはあります。ありますか？はい、そういった、まあ、普通の大学の授業じゃない、まあ、お金を払っていく、うん、まあ、第二の学校といいます、うん、そういう塾のようなところで、
アナウンスメントとか、まあ、アナウンサーのための就活のいろはみたいなことを学べる場所があったので、そこに通いながら、まあ、日々アナウンサーを目指して、もちろん、まあ、大学生活も楽しみつつ過ごしていました。がそんな時に2009年ですね、私が就職活動していたのはそれくらいなんですけども、あのこのアメリカで起きたリーマンショックがありまして、うん、私の就職活動の年はいわゆるかなり氷河期になり、うん、アナウンサーになるにはもちろんアナウンサーを募集しているテレビ局がないといけないんですけども、その私が就職活動した年は、まあ、通常の半分以下くらいでしょうか。それくらい、あの例年と比べて、あの本当に、採用をオープンにしているところが少なくて、まあ非常にその点は嫌な年に生まれてしまったなアナウンサーになるという夢も叶えることができ、山形に引っ越したというのが山形県で仕事を始めた理由です。なんかアナウンサーっていうとこう仕事をするまでの本当にこの壁というか門というか、もう本当に大変そうな感じがするんですけど、いやいや、 なんでどこがなんかそう独特ですね。でなんか今考えると、なんかどこが自分のどこがなんか認められて採用したのかなとかって考えたことありますか？そうですね、その合格を出してくれたテレビ局の方が言うには、まあ本当にあのフリートークがすごい輝いていたと言われました。というのも、実はアナウンサー試験はカメラテストというのがありまして、普通の、 あの部長とか社長との面談の他にも、本当に実際にその局のスタジオを使ってテレビカメラの前に立って自分の自己 PR をしたり、まあ、ニュース原稿を読んだり、何か自由なテーマで物事を1分半で話してください、どうぞみたいに言われて、急にアドリブで何かを話すみたいな、そういったテストがあるんですけども、私がその山形県の局で受けたフリートークのテストが、写真パネルが4枚あって、その中から好きな写真をピックアップして、その写真について1分半で話してくださいというものだったんです。で、ここで、あの恵美子さん、送り人っていう映画ご存知ですか？日本で聞いたことないですね。送り人、あ、本当ですか、うん、日本で一時期すごく流行った、まあ、日本のアカデミー賞にも選ばれた映画なんですけども、うん、実はそのロケ地が山形県で、うん、で私そのフリートークの試験を受ける前にそのロケ地を訪れていたんですね、ちょうど、うんうんうん、やっぱりそれはせっかく山形県に来てるから、いろいろ山形のことを知りたいと思って前乗りして、そういった観光地とか山形のグルメとかを食べて、まあ、何かちょっとでも面接で何か面白いことが話せたらなとか、もう自分の経験としていいなと思ったので行っていて、そしたらまさにその写真が、送り人のロケ地の写真がちょうど出てきまして、あ、これは閉めたとまさに自分が数時間前に行っていた場所だっていうことで、そのことについて話をしたら、やっぱりそれが面接官の人たちには、もちろん私がついね数時間前に行ったことなので、多分すごくもう興奮しながら、もう臨場感あふれる感じで喋っていたようなので、なんかその姿がすごい印象的で良かったっていうふうに言ってくれたんですね。なるほど、いやでもちょっとすごい鳥肌が立ったのかなんか鳥肌が立ったあのなんて言うんだろう、あ、すごいなと思ったのが、なんかとりあえず何か次になるかもしれないからやってみようってなんか思ったことを、なんかやっぱまなみさんも何かの行動に結構移して、なんて言うんだろう、次につながるかわからないけどとりあえずっていう、なんかそんな感じのイメージが伝わってきました。ありがとうございます。そうですね、多分
まあ、根本としてそういったいろいろな場所に、気になる場所に行くとか、話題のところに行くとか、まあ、自分の好奇心のままに動くっていうのが元から好きだったんでしょうね。私がその小学校の時にテレビっ子でアナウンサー素敵だなと思った理由も、アナウンサーがそういったいろんな行列のできる場所とかニュースの現場とかそういったところに行ってる姿を見ていいなと思ったので、もう多分そういったなんだろうマインドっていうのはもう、ね、小学生の頃からあったんだろうなっていうのはね、テレビを見ながらこうなんか作り上げてたんですね。はい、で、山形県でこうアナウンサーをし、もちろん日本でアナウンスをしてるんですけども、多分リスナーの皆さんはそんな日本でアナウンスをしているまなみさんがこうなぜアメリカに来たかっていうところもすごく気になると思うので、その辺教えてもらえますか？あ、はい、アメリカに来た理由というのは、自分が今までそういったアメリカに来たこともなければ、あ、グアムはあるか本当にアメリカに来たこともなければ、海外でそうやって長く生活したこともなかったんです。中国には短期留学していましたが、まあ、それくらいでしたね。で、私山形県でアナウンサーをした後に東京で、次は TBS のニュースバードという番組でアナウンサーをすることになったんですけども、そうなると山形の時から一転して国際ニュース、そういった世界のニュースのことも扱わなくてはいけなくなり、今までは山形県の中、まあ、それに関わることだけを勉強していればよかったんですけども、今度は本当に世界に視野を向けないと、何でしょう、自分の読んでいる伝えているニュースがとてもまあ薄っぺらくなってしまうっていうことに気づいてしまったんですね。というのも、例えば何かアメリカでこんな事件がありました、今のオバマ大統領は当時は、ね、こうこうこんなことをしてとか、アメリカだけじゃなくて中東のこととかシリアで、そうですね、こんな空爆があったとか、それはイギリスで EU の離脱がどうだとか、そういったこととかも扱っていたんですけども、なんだかやっぱりどこか人ごとのような感じが拭えず、っていうのも多分自分がそれは日本しかほとんど経験がなくて、何かまだまだ自分の目を世界に向けられていないっていうことを感じていたからかもしれません。で、そこでどんどん、あ、アメリカであったり何か海外に行って仕事をしてみたいとか、まあ、留学でもしてみたいなっていう思いはちょっとありました。そこから芽生えましたかね。まあ、それが一つ理由で、あともう一つ理由があるとすると、またその TBS ニュースバードの番組で毎日ニューヨークからアメリカの株価、ニューヨークエクスチェンジからじゃないか、ナスダックのスタジオか、ナスダックのスタジオから1日 のニューヨークのダウとかナスダックの動きを伝えるっていうコーナーがあったんです。で、そこに出てくる、まあ、ニューヨークにいらっしゃるアナウンサー、まあ、ジャーナリスト、リポーターの方っていうのがとても私の中でかっこよく見えて、すごく憧れを持つようになって、まあ、ゆくゆくは自分もこんな存在になってみたいっていうふうに思ったこともアメリカ行きを後押ししてくれました。本当にもう聞いてて本当に鳥肌が立つんですけど、自分がこれをやろうって言うとね、本当に幼い時からアナウンサーになりたいからアナウンサーになった、大学は早稲田に行きたい、そこで早稲田に行ったって本当にもう素晴らしいんですけれども、いやいやいや、でも何でしょう、もちろんもう自分の話をまあ、美化しているところいっぱいありますよ、もちろん。例えばもちろんも苦労もしているところもたくさんあるとは思うんですけど、でもここまでやり抜くっていう、やっぱその精神が本当に素敵だなって思います。
いやいや、もう本当に素晴らしい、本当に本当に素敵なまなみさんなんですけれども、そして今現在のこのニューヨークでこう憧れ、日本に行って東京でアナウンサーをされていた時に、あ、こんな海外のジャーナリストみたいになりたいと思い、そして今のお仕事がこうニューヨークでもアナウンサーとしてご活躍されているんですけれども、その辺の話もぜひ聞きたいです。はい、うん、そうですね、今私はなのでニューヨークに実際にやってきました。実はその前ちょっとそのノースカロライナにいたっていうふうに話したんですけども、10ヶ月くらいですかね。でそのノースカロライナ大学スクールオブメディア&ジャーナリズム校で客員研究員としてちょっと学んだ後にニューヨークにやってまいりまして、今は桜ラジオという全米で聞けるインターネットラジオ放送のアナウンサーと、あとは TBS のビジネスクリックという日本だと深夜にやっている経済番組、そこでニューヨーク株を流れをお伝えするマーケットレポーター、あとは私のその古巣、前にいた TBS ニュースワードで、そのニューヨークからのマーケットレポーターとして、いやもう涙が出てきそうですそうなんですね。私も以前、まなみさんに呼んでいただいて、こう桜ラジオにこうゲストとしてお邪魔させていただいたんですけれども、私はこのポッドキャストをやっていて、まあ共通する部分が少しはあるんですけども、一つ違う部分っていうのが、はい、生で生放送をやるじゃないですか。例えば私このポッドキャストだったら、なんか変なところ言っちゃったなとか詰まっちゃったらもう一回っていう風に編集したければ、私もなるべく自分のところはなるべく編集しないで、素のままの自分を出そうとは思うんですけども、こう作ろうと思えば作れちゃうじゃないですか、こうポッドキャストも、うん、でも生放送であれだけ綺麗に言葉を言ったり、なんか例えばこうジャーナリストリストとかでこう何かを話してた時に急になんだろう、なんか地震が来たとか、なんか思わぬハプニングとかももちろんあるとは思うんですけども、はい、どんなメンタリティが必要で、どんな風にしてこう生でこう迎えてらっしゃるんですか？そうですね、もちろんアナウンサーは何でしょう、急にアドリブ何でも言えるし何でも対応できるって思ってくださってる方もいらっしゃるかもしれませんが、まあ、実はそんなこともなくて、はい、というのもよく見えて実は前からしっかりコメントを自分で考えていたりとか、そういった急に地震が起きたり何か大雨が降った洪水になったとかっていう時も、まあ、まるでその場で急に、まあ、速報を伝えているように見えて、実はまあ事前にたくさんそういった緊急地震速報とかお伝えする研修みたいなものを何度も受けていて。なるほど、やっぱトレーニングされてるんですね、はい、さすがプロだまあそれしかできないので、もちろん緊急地震速報とかってなると、うん、もうそれがピーッと音が鳴った瞬間にもうすでに地震が始まっていたりとか、うん、もう本当にたったその10秒後とかだったりするので、うん、もう本当にそれでもしかしたら怪我するしない命にも関わってくるかもしれないので、そうですよね、本当にその研修は積極的に受けるようにしましたね、うん、こう定期的に自分で練習したりとか。それってアメリカでもそういうトレーニングしてるんですかって、わかります、ご存知ですかっていうのも、以前、はい、なんかたまたま YouTube で出てきたんですけど、カリフォルニアって地震ほとんどないんですね。多分日本はもう地震っていうのは当たり前なので、そういう緊急の時にこうなったらこうするっていう、皆さんすごいトレーニングされてるっていうか、もうすごくもうプロフェッショナルに、なんて言うんだろう、こう行動してるんですけど、アメリカの、まあ、ニュース、アナウンサー、アンカーの人たちがこうニュースをしてた時に、急に地震が来て、で、YouTube なんですけど、その瞬間、2人とも、こうなんか、本当にパニックって、2人で、生放送なんですけど、2人でテーブルの下に潜っちゃってるんですよ。え？びっくりして。
て2人が。本当ですか。そうだからこっちの本当にカリフォルニアは地震が ない少ない、なのでそういう経験も全くない、なのでアメリカの人ってそういうのトレーニング、アメリカのアナウンサーっていうかアンカーの人たちってトレーニングしてるのかなってちょっと今思ったんですけど。あー、それはあるかもしれませんね。逆に私ももしかしたら急にトルネードが起きた時に、うん、なんて言ったらいいかわからないかもしれないのでそのカリフォルニアのアナウンサーにフォローを入れるとしたら、まあ、ほとんど起きないことなので、そう、まあ、だいぶ焦っちゃったのかなというふうに思いますけど、うん、そう本当に来てておかしいなと思ったんですよね。花見さんも働いていて もちろん、はい、もう本当にこういうアドリブだったりとかしなきゃいけなかったり、こうなんか、何でしたっけ、経済のこと、ビジネス経済でしたっけのこととかもお話ししたりとか、いろんな本当に分野で活躍されてるんですけども、実際こう働いてる時に自分の頭の中になんかネガティブトークとか浮かんできますか？そうですね、日本にいた頃はかなり自分の見た目、うん、そういったところでネガティブな気持ちになることが多かったですね。というのもかなり日本のアナウンサーの方が何でしょうか、そういった若さとか、うん、見た目の可愛らしさとか、うん、 そうですね、そういったところにいわゆるアナウンサー人気というのが結構偏りがちで、うん、そうなるとどうしても例えばオーディションこう面接に行った時に自分よりもう明らかにもうアイドルみたいに可愛らしい子とか、あの子ミス何々大学の子だみたいになると、うん、もう途端に自分の中で、あ、もう絶対こんな子たちをある意味なんでしょう、差し置いて自分が受かるわけないみたいな、こう、ネガティブな気持ちっていうのはなりやすかったですね。本当にそれってアナウンサー独特というか、本当にアナウンサーの今の日本の文化で見てると本当に若い人たちであり、あの本当にミス、昔じゃない、ごめんなさい、あの大学の時は自分がミスなんとかでしたっていう人がほとんどですよね。そうなんですよ、多分まあ半分近くくらいは元ミス何々大学とかそういった子たちだと思いますね、アナウンサーって。この文化っていつからそういうの始まったんですか？もうずっと、いやでもかなり前だと思います。はい、へえ、そうなんですね。今はね、あの40代後半の人とかでも結構ミス何々でした、ミス上智大学でしたとか、そういった方いらっしゃったと思うので、うんうん、結構前からだと思いますね。そんな中でなんか一番苦労したなっていう時のなんかお話、エピソードありますか？ああ、そうですね、まあ見た目に関しては私、まあ、どうしようもないその整形するつもりとかはなかったので、まあ、その分他を伸ばすっていうことは考えるようにしましたね、うん、あの自分はどうしてもそこは叶わないし、そんなミスほにゃららっていう経験とかタイトルは持っていなかったので、まあ、その分自分がいろいろ今までしてきた経験とか自分のアナウンスメントとかそういったところでちょっとでも良さを認めてもらえたらなというふうに頑張っていましたね。本時代はそうでした。社会からこう求められてくる、特にね、あのアナウンサーっていう、そういうタイトルを持ってる方っていうのはその局のある意味なんか顔であったりすると思うので、すごいいろんな、ね、あの期待っていうか、こう女性だからこれをやらなきゃいけないとかそういう期待とかもあると思うんですけども、この日本とか、まあ、もちろん今 あのアメリカでもいいんですけども、この経験からどんなことを学びましたか？あ、そうですね、うん、でも本当に私なので日本にいた頃っていうのはすごく、まあ、視野が狭かったですし、もう女性アナウンサーとはこうあれみたいな方に本当にハマろうとすごい頑張っていましたね、うん、っていうのが今となってアメリカに来てみるとちょっとある意味あまりにこう
世界の基準からは離れていて笑っちゃうというかちょっとそんな感じは本当にします。っていうのも例えば番組の終わりに、まあ、必ず頭を下げるわけですけども一礼するわけですが、なんかその角度にやけにこだわっていたりとかそれが浅いと怒られたりとかっていうこともあったんですよ。でもそれってまあもちろんアメリカに来るとそもそもお辞儀の文化がねほとんどないのでそんな角度にまでってなると思いますし、例えばアナウンサーの着る服装とかにしてももうすごくなるべく誰からも怒られないように好感度が高いようにというような形でこうパステルカラーのカーディガンとかそういったあの白いブラウスみたいなそういったものがクローゼットの中にいっぱいあったんですけど、なんかそういったものも何でしょう、アナウンサーとはなんか日本の女性とはこういう服装であれ、まあ、派手すぎず個性を出しすぎずあれ職場にはそういう服装でいろみたいなものを、うん、相当もちろん上司からも言われてましたし、自分自身もあこうじゃなきゃいけないんだっていうふうに思って、なんか、まあ、個性がなかったですよね、今思えば。なるほど。なんとなくあの私はもちろんそういう文化にはいないんですけども、聞いているだけでなんか本当になんか他人から作られた自分を、他人なんだろう、他人の期待、他人のいいというそのイメージを自分がそれに合わせなきゃいけないっていう感じが、すごく特に女性アナウンサーはそうですね。そうですね。もう本当にあのなんかよく言われていたのは、例えば義理のお母さんに好かれるような人間であれっていうのをなるほど言われたことがありますね。要するに義理のお母さんに好かれるような服装、立ち振る舞い、なんかこう見た目の好感度とか、そういったもの、気配りとかそういったものも含めて求められていたんですよね。すごい、そうなんですね。まあそういうそんなあの厳しいと言ったら本当に厳しい環境でこうお仕事をされてきて、本当に自分の個性がなくなったっていうふうにおっしゃった、あの個性がないなって本当に思ったっていうふうにもおっしゃってたんですけども、そんな中でこう自分らしく自分のその、ね、自分の個性とかあの本当に自分のことを信じて自分らしくあのやっていこう、いきたいなっていうふうにあの思った時ってありますか？こう自分にとってなんか自信っていうのはどんなものかなとか、あとは自信を自分をどういうふうに信じてあげていこうかなっていうふうに思ったことあります？そうですね、自分の自信のつけ方というのは、まあ、私の場合はもう経験ですかね。あのアナウンサーなのですごく自分の過去の仕事って確認しやすいんですよね。というのもテレビで映っているので自分の過去の放送を確認すればもうすぐその何年前のこの日に自分が何をやっていたかっていうのを分かるんですけども、それを例えば山形市内の入社1年目の時の私の姿というのを今見るときっともう笑っちゃって仕方ないと思うので下手くそーみたいな感じでこうなってしまうと思うんですけども、まあ、なのでその時の自分から見ると、あ、私って一応自分自身ではよくわからないけど、こうある意味その過去の VTR を見るっていうちょっとなんか他者の目で見ると、あ、まあ少しずつだけどこうやって成長してるんだな自分自身っていう思えることが、まあ、自分の中でやってきたことは間違いじゃないかなというふうに自信につながりますね。なるほど、自分の成長を。もちろんそれと同時にね、あの、もっとこうしなきゃっていう反省もあるんですけど、でもそれがすごく楽しいです、私は。あのもし自分がある日もういきなり突然全て完璧にできるようになってしまったら、多分もう私アナウンサーをやらなくていいんじゃないかって、もうプランになってしまうかもしれないです。そうですね、常にもっとこうしたい、ああしたい、あ次の放送はここは間違えないとか、そうやって思えることが私の中で
さらに成長につながっていますし、うん、そうやって過去のを見て、まあ、ちょっとは良くなってるって思うことが逆に自信にもつながってます。うん、素晴らしい。そんなまなみさんなんですけれども、自分の中でこう何か誰からも真似できない何か特別のタレントっていうのを、まあ、私はこのポッドキャストでも誰からこのポッドキャストで誰からも真似できない特別なタレントをみんなが持っているっていうふうに言ってるんですけども、まなみさんはどんなことを強みとしてお仕事をされてますか？そうですね、私の、まあ、強み、うんうん、あえて言うならば自分は、開き直りの力がすごくあると思います。いやでもそれ大切です、うん、というのも、まあ、今私アメリカに来て2年目になるわけですけども、まあ、初めはもう ESL 語学学校から始めて、うんうんうん、もうアメリカ人の店員の方がただあれですよ、ただ濃くてコーラのことを言ってることすらも聞こえなかったんです私は。え？じゃあ日本に来るときには本当に英語とかは全くお勉強されないで。そうですね、もう大学に入るための準勉強だったので、うんうんうん、もうライティングとリーディング中心で、うんやっていたので、うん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 、アメリカ人とそれまで会話したこともほぼなかったので、へえ、いきなり知った店員さんの早口全く分からなくて、オーダーすらもろくにできないっていうところから始まって、まあでもオーダーとかも文化が違うので、なんかね、何か一つ頼んでもそれのサイドは何がいいかとか、ドレッシングは何がいいかとか、ハンバーガーでも焼き方は何がいいとか、いろいろ聞かれる、そういう文化に慣れてないですもんね。えっ、何ってオーダーするだけじゃダメなのって確かに今だったらね、ハンバーガーの焼き方とか、いちいち聞いてくれるんだっていうのを、うん、もう感覚で分かりますけどもね、当時は全然分からなくて、うんまあ、ESL に通いながら語学力をまあ少しずつつけて、まあ、大学で勉強してっていうところなんですけども、まあ、そういったスタートなので、まだもちろん語学自体も勉強中なんですけども、まあそんな中でよくニューヨークで一人で働いてるねっていうことは周りからもよく言われますいやでも本当に何かがあったんでしょうね。 なんか言葉もまだ そこそこじゃないけど、でもその自分の仕事のやりたいっていうそこのパッションというか、やりたいっていうその気持ちがこう押してくれて、今のね、今のまなみさんでいるん、はい、素敵なまなみさんでいるんじゃないかなって本当に思います。そうですね、パッション、うん、やる気みたいなのだけはすごくあって、うん、なので、まあ、もちろんそれを見てもらえたんだと思うんですけども、うんまあ、もしかしたら、ね、今海外で働いてみたいっていう人、自分のその語学力とか TOEFL とか TOEIC の点数と照らし合わせて、うん、ああまだまだだな、だからちょっと諦めようとか、うん、私には無理、なんかぜひ思わないでほしいなと思います。もちろん良ければいい方がいいと思うんですけども、うんうんうん、決して別にそこだけじゃないよっていうのは私自身が今ここにいることで証明できてるかななんて思います。うん、自分はもしかしたら普通の人だったらもうこれくらいの感じじゃアメリカ人のたちの中で働くなんてできないよなんて思っちゃうところを、まあ、無理やりやる気と情熱とでこじ開けて、でそれで今ある意味開き直っていやそれは本当にいいアドバイスだと思います。本当にありがとうございます。本当に多分もうこういうポッドキャストを聞いている方でもちろんアメリカとか海外に住んでる人もいるんですけども、日本からも聞いてくれているリスナーさんも多いんですね。でやっぱりその人たちっていうのはなんかやっぱ海外っていう言葉に興味があって、将来はどこか海外で働きたいっていう人がすごく多いので、多分本当にすごい今の言葉はこのまなみさんの言葉がなんか皆さんのこの勇気につながったんじゃないかなって
すごく今思います。ありがとうございます。そうだと嬉しいです、うん、ぜひね本当に行動を起こしてほしいなって思います。うん、うん、そうありがとうございます。そして今後のわなみさんなんですけども、はい、今あのお仕事をされていて、でこれからなあまたどんな自分、どんな目標がありますか。そしてどんなことをして、うん、こう自分らしくこうワークライフをデザインしていきたいなって思ってますか。そうですね、まあ、実は私がこうやって今ニューヨークにいるっていうことも、もうたったついある意味1年ちょっと前は想像ができなかったことだったんです、うん、自分の中でも。もちろんこういうふうになりたいな、憧れたなっていうのは東京にいる時から思っていましたけども、まさかなれるとは思っていなかったので、本当に1年後、下手したらもう半年後のことすらわからないみたいなのが今の私なんですけど、それがすごく楽しいですし、ワクワクしているので、うん、あえて今の段階では長い目標というか遠い目標みたいなのは明確には定めていなくて、このままいろんな、まあ、その時の流れとか自分がやりたいって思うことにこう直感的にそれを信じてトライしてみようかなというふうに思っています。まあただ将来の夢としては、この自分の生き方というか自分のまあ積み上げてきたキャリアとか、もしライフスタイルとかも参考になれば、なんか将来活躍したい、海外で働いてみたいとか、アナウンサーになりたいとか、こんな女性になりたいって思うときに、何かそこで私の存在がいて、あ、こんな佐々木まなみさんっていう人がいたんだ、なるほど、あ、こんな人生を歩んでる、あ、だったら私もできるかもみたいな感じで思ってもらえるような存在、だからこう背中を見て目標にしたいと思ってもらえるような存在になりたいですね。いやでも本当になりたいじゃなくて、まさにまなみさんは本当にもうロールモデルですよ。いやいやいや、まだこれからです、うん、本当に私は。いや本当に素敵ですよ。で、あの今後の実は9月にイベントもされるんですよね。そのことについてもここでお話ししていただけますか。はい、ありがとうございます、はい、あの私そのアメリカに来てからやっぱりアメリカの女性の皆さん、まあ多少なりとも差があれども、やっぱりみんなやりたいことを楽しみながらやっている。それは仕事でも、もしかしたら仕事はそんなにやりがいがなくても、その分例えばプライベートで家族を大事にするとか、こう好きなところに遊びに行くとか、そういったことをされてるなという印象があって、なんかもっと日本人の女性も、うん、もちろんやりたいことをやってる方も多いんですけども、なんかどこか、うん、ちょっとモヤモヤしてる方も多いなというのは、ニューヨークに来て日本人女性の方をいろいろインタビューしたりとか出会ったりして思ったことだったので、なりたい自分になる in ニューヨークというイベントを開催することに決めました。というのもこれは、まあ、私も含め他はヘルスコーチ、そしてスクラップブッキング講師、これをニューヨークで実際にやってらっしゃる日本人女性2人なんですけども、2人ともその職業もしくは副業がすごく大好きでやっているという2人で、こっちでやりたいことっていうのを見つけて実際に夢を叶え始めているという2人なんです。のでその2人をお招きして、そして私と含めてそういった自分がやりたいことをやる、まあ、楽しいことをやるにはどういったステップを踏んでいったらいいか、どうやったらこう、うん、なりたい自分になれるのかっていうことを話し合い、対談して、うん、まあ、みんなとそういった経験とか思いとかをシェアできたらいいなというようなイベントになっています、うん、で後半は私の恥ずかしながら話し方講座と、そしてそのヘルスコーチの方の講座、そしてスクラップブッキングは実際に自分たちで
ちょっとミニアルバムみたいなものを作って持ち帰ることもできますので、すごい楽しい、はいはい、そうですね、ワークショップもあるので、お日にちはいつになりますか？はい、9月15日土曜日の午後2時から4時までとなっています、はい、おー、でニューヨークに在住の方を、はい、まあ、対象でオンラインとかから、そのなんだろう、ライブ配信とか見れることはできるんですか？あ、今のところはちょっと予定していなかったんですけども、それありですね、えりこさん、うん、もちろんいい、ね、もうテクノロジーですからね今はもう本当に、うん、ビデオとインターネットさえあれば何でもできちゃうので、ぜひぜひ私も本当に時間予定があれば本当にあの参加って、 もちろん自分の体はそちらで参加はできないんですけどインターネットとかでそういう風に見れるんであれば本当にぜひ見たいなっていう風には、うん、思うので、 ありがとうございます、うん、それが場所はそうですね、あのニューヨークのビーフルエントという語学学校になります、はい、あのニューヨークに多分住んでいる方なら誰しも一回は聞いたことあるような有名 なんですか、あの、はい、ビーフ、日本人中心のあの語学学校なんですけども、そこで開催します、うんうん、楽しみですね。やっぱこういうあのイベントってすごく大切だと思うんですね。でなんでかっていうと、やっぱりもちろんアメリカでは本当に何だろう、なんか live by design not by default とかって本当にそういうイベントがたくさんあるんですけども、うん、やっぱりそういう人たちの、まあ、イベントも私たち日本人にとって行くのはあのもうすごくいい刺激にはなると思うんですけども、やっぱり言葉の壁があったりとか、やっぱりあとはそのなんて言うんだろうな、ちょっとやっぱ文化の違いでこの人たちみたいにはちょっとなりきれないみたいなそういうそんな感じを持つ女性もあの日本人女性もたくさんいると思うので、そういう時にやっぱりこの日本人の人が実際に経験してこう、ね、例えばまなみさんみたいに本当に今でも英語を学びながらだけどもアメリカでこうやって自分のやりたいことをしながら楽しく生きているって、やっぱそういう人がやってるイベントを見て、あ、私にもできそうって、私にもできるって、そういう風に多分思ってくれる人ってたくさんいると思うし、本当に親近感も湧くし、うん、本当にこういう風なイベントがどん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 増えていったらいいなっていう風に、まあ、私は、ね、自分も本当に日本人女性を応援する身なので、すごい本当にあの楽しみにしています。ありがとうございます。まさにそうですね、こうやってニューヨークを楽しめるんだよっていうようなことを提案できたらいいなと思ってます、うん、そうですね、はい、どうもありがとうございます。そしてあとはラジオ、桜ラジオの方は、どのようにしたら、聞けますか？日本もちろん、はい、アメリカ、そしてオンラインなので海外でも聞くどこでも聞くことはできますか？あ、実はですね、桜ラジオはアメリカだけでしか聞けないんです。あ、そうなんですか。アメリカの50州だけなんです、うん、そうなんです。また日本の方ではちょっと権利関係の問題があるということでアメリカだけになっていますが、あの、はい、アーカイブはありまして、それは日本でも聞くことができまして、はいはい、桜ラジオともう検索で入れてくれれば出てくると思いますので、はい、よければ聞いてください、はい、あと桜ラジオもあの Facebook のページもあります。私もライクしてる、いいねですね日本語だと多分いいね、はい、してるので、皆さんもぜひぜひチェックしてみてください。はい、はい、ということで今日はもう本当にもう何度も鳥肌が立つようなお話をあの皆さんにシェアしてくれて本当にありがとうございます。本当にありがとうございました。うん、またあのまたまたゲストで来てくれることをあの願ってます、ね、ちょっと今日できなかった話とかもあったので、またあ本当によろしくお願いします。はい、お願いします。それではまた、ありがとうございます。はい、さよなら。 There you have it. I hope you had enjoyed my conversation with Manami. Manami さんのおっしゃっていたイベント、なりたい自分になる in New York、 このイベントは2018年9月15日土曜日午後2時から4時です。詳しい内容は私のウェブサイト www.herconfidenceherway.com からご確認できます。
Alright, that is all for today, and thank you so much for joining. And the next episode, we'll be going back to the talk show with Miho. I know you guys have been missing Miho as well, for sure. I miss her as well. Alright, have a wonderful day, and remember, you don't have to apologize for who you are. You are already good enough, and you are so special because you're being you. So just be you and be amazing. Bye!